町ね。となるとこれは決まったようなものだね。アレクサンダー、私たち、あなたにお願いが。なんだ？待って、傷つけたいわけじゃないの。近づけねえ。僕を連れてきたのがアダになったね。僕が消えれば落ち着くんじゃないかな。なことねえよ。前とは違うんだ。それに嫌ならモーグリが連れてこねえだろ。グジャ、どうにか沈める方法はない？まったく君たちはおめでたいね。穏便になんて無理さ。ほら。こういう相手は屈服させないと。試練ってやつか。しょうがねえな。ありきたりな筋書きだね。もう限界だ。そんじゃおけつでだ。あ、いやいやいや、お先でーす。うん、あ、浄化されてしまうがいい。ならずや根絶やしにしてくれ。行かないのかよ。ああ、他も見ときてえと思ってよ。そっか、うん、わかった。おう、じゃあな。ありがとう。一緒に戦おうね。助かったよ。アレクサンダーを倒してみたかっただけさ。さっさと立つんだね。ここはじきに崩れる。頑固者。クジャ、また会いましょう。よし、俺たちも脱出だ。お前がマーテリアか。よろしくな。迷子の戦士がいると聞いて驚きました。歓迎します。
私の優秀な戦士たち。話がある。いい話じゃない。皆さんが旅立ってからしばらく経ちますが、エネルギーの上昇はごくわずかです。スピリタスの戦士は手ごわいのですね。いや、違う。世界のエネルギーを食ってる奴がいる。前に俺たちの力も奪っていった奴らだ。それも一緒に倒せばいいのではありませんか。ああ。ヘッポコ女神に一から説明している時間はありませんことよ。あなたたち、ぼんやり眺めていないで、さっさと話を進めなさいな。ぼんやりしていただろうか。俺に聞かれても。私の戦士を奪うつもりですか。ここで争っている場合ではないのだ、マテリア。これは奴の鱗のようなもの。本体を浮かねばトローは終わらぬ。あれがあちこちに現れてるんだ。生意気なことに出口も塞いでいますのよ。早々にぶっ潰して差し上げませんと。スピリタス、あなたは知っていたのですか。世界が次元食いに襲われていたことを。知らん。だが恥じることはない。世界を守りながら我々も成長していけばよいのだ。わかりました。皆さん、私からもお願いします。不毛な闘争を終わらせるため、力を貸してください。光は我らと共にある。仕事は終わったんでね。仕事？召喚獣さ。蛮神に似た存在、大変だったでしょう。大したことないよ。そっちは？危険はつきものだろ。俺は満喫したな。蛮、観光でもしてるつもりか？いろいろ分かったんだ。この世界は次元食いに狙われてるって。ええ、被害は深刻よ。世界を救う力すら奪われてしまう。だから世界はひどく不安定。いつ崩れてもおかしくないわ。ん？あ、へへ。おい、大事な話をしているのに。スコールはいいのかよ。こりゃエネルギー動向の前にやることがあるな。マーテリアとスピリタスは世界を守ろうとしたコスモスの意志なんだって。その気持ち、私たちも一緒だと思う。いろいろなことがあったけど、ここは私にとっても大切な世界。ここがなくなったらみんなに会えなくなっちまう。そんなの嫌だし、僕はみんなの世界をもっと知りたい。
急ぎましょう。世界の崩壊よりも早く次元喰いを倒すの。うん、うん。